悩んでんねんな。どないしたん？あ、ドレミちゃんサンタさんを描いてるのね。うん。ポップに頼まれてサンタさんの絵を描いてるんだけど、トナカイさんがこれまた難しくってさ。あ、でも、こっちのソリ引いてる犬なんかよう描けてるやんか。それもトナカイさんなんだよ。あー、ごめん、ドレミちゃん。間違えた。あのね、ドレミちゃん。サンタを乗せているトナカイさんは、お花が赤いんじゃないかしら。あ、そっか。あずきちゃん、ありがとう。歌にもあるもんね。こう、お花が赤いと。そうや。そんでな、足はカモシカみたいにさーっとしてんねん。はいちゃん。カモシカってどんな動物だっけ？え？それはカモシカー言うくらいやから、鹿の仲間やろ。カモシカー。カモノハシとは違うよね。アイちゃん、ドレミちゃんが知りたいのはカモシカじゃなくってトナカイさんよ。ああ、そうやったな。あ、そうや。ドレミちゃん、トナカイには角あんねんで。ああ、そうだよね。って、どんな角だっけ？ああ、角もカモシカと同じじゃなかったかな。へえ、トナカイはカモシカと同じ鹿の仲間だけど、角の形は違うと思うわ。あれ、北極に住む鹿をトナカイって言うんとちゃうの？そうなんだけど、トナカイさんの角は確か大きくって手のひらみたいな感じじゃなかったかしら。そうやったかな。こんな形で、こんな感じかしら。あ、それそれ思い出したわよ。さすがおはずきちゃんや。絵もうまいな。できたーありがとう。これでポップも喜ぶよ。よかったんドレミちゃん。よかったわね。うん。ね、よかったついでにさ、どうしても気になるんだけど、カモシカとカモノハシってどこがどう違うんだっけ？ドレミちゃん。はい、自分で調べてみます。